はじめにアドバイザーをご紹介をさせていただきます。国土交通省近畿地方整備局長、池田豊人様、林野庁森林整備部長、本郷浩二様でございます。ご登壇よろしくお願いを申し上げます。それでははじめに、白洲大地と深層崩壊への地域建設業の戦いと題しまして、公明建設社長、林正秀様よりご発表をいただきます。林様、ご登壇よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。公明建設の林と申します。よろしくお願いいたします。こちらの、写真は、桜島の大正大噴火の写真でございます。この時の噴煙の高さは8000メートル、そして流出しました溶岩によって、それまで島だった桜島と私どもの住む大隅半島は陸続きになりました。アイラカルデラの南端の外壁が桜島であります。まず、この上の図を見てほしいんですけれども、鹿児島の中央に錦江湾があります。そして湾北と言われるところにアイラカルデラ、湾の中央から、出口にかけてアタカルデラがあります。そして枕崎から、南へ50キロの洋上に光カルデラがあるわけです。この光カルデラは、カルデラ噴火をしたのが6300年前で、日本で起きた最後のカルデラ破局噴火であります。この噴火により南九州に住む縄文人は壊滅的な打撃を受けました。下の図ですけれども、桜島が、5000メートルの噴煙を上げた、これは比較的大きな噴火であります。しかしながら、一番右側の写真ですけれども、光カルデラはこの時に40キロの高さまで噴煙を上げます。これでカルデラ噴火と、火山の噴火の違いをご理解いただけると思います。光カルデラの破局噴火ですけれども、この生々しい痕跡を、薩摩硫黄島では見ることができます。左上の写真ですけれども、直径が25キロ、それに15キロ、こういう楕円形をしたカルデラであります。海底を見ていただければ、この複雑な様子がよくわかります。活発な火山活動があったことが理解できると思います。これが一気に吹き飛びました。ちなみにですね、桜島の南だけ噴火はしてますけれども、この火口の直径は600メートルです。下の図、写真ですけれども、白い噴煙を上げているのが硫黄岳です。そして右側の写真、長浜湾のカルデラ壁です。垂直に、落ち込んでます。この高さが60メートルほどあります。はい。左上のカルデラ壁、これが、長浜湾の垂直に、切り立ったカルデラ壁です。そして真ん中の、大浦地区の、海岸の断崖なんですけど、これすごい面白い写真で、地層をよく見ると黒々したものがありますけれども、あそこは奥に、硫黄岳がありまして、そこから流れてた溶岩です。そして、ここをよく見ると火砕流の跡、火山礫の跡、火山灰などさまざまな噴出があったことが分かります。この地層の写真というのは、これからお話しする深層崩壊発生の頂上、山頂付近の地層と非常によく似ているので、この写真は覚えておいていただきたいと思います。そして下の3枚の写真です。これは我々が住むアイラカルデラ壁でございます。もともとが上の写真のように垂直に切り立ってたんですけれども、長い歳月と風により、このように今45度で海面に突っ込んでいます。向こうに見えるのが桜島です。この錦江湾の奥の深さというのは200メートルあります。崖の高さも200メートル、400メートル大地が陥没したのがアイラカルデラです。シラス大地のことですけれども、南九州にはシラスと呼ばれる白色の地層から大地が
広がっておりますが、ここの下にですね、10トンダンプがいるんですけれども、それと比べていただけると崖の高さが分かると思います。それと、右側の図ですけれども、深層崩壊と表層崩壊の違いを表しています。深層崩壊についてですけれども、南九州では今お話をしたように過去カルデラ噴火や今ご覧いただいているような火山の噴火が多く噴火をしまして、火山活動による火山灰や降下してくる形石、軽石等が厚く堆積をしています。そして火山性土壌というのを形成しているわけです。深層崩壊はこのような堆積層の構造や風化の度合いによって発生します。脆い壁であります。豪雨に伴い発生するんですけれども、豪雨のピークが終わった後に発生することもあります。特徴は先ほどの図のように表層だけではなく、深層から崩壊をしていって規模の大きな災害をもたらすということです。後ほど崩壊の瞬間については動画を見ていただきます。はい、以上のことからも分かるように、カルデラ壁は豪雨によって必ず崩れます。まず私たちはそのことを頭に入れておかなければなりません。次に梅雨末期の豪雨がもたらしたカルデラ壁崩壊による土石流災害について話を進めてまいります。まず、丸1、丸2を話をしますけれども、丸1が牛根境の現場です。そして、写真の真ん中にもありますように、深層崩壊すると崖がえぐり取られるという災害が起こってきます。経過はご覧の通りですが、丸2の普及工事を行う際の重点項目です。大切なのは施工班と重機の確保です。我々は災害が発生する前に災害協力会社に連絡をして人員を集めます。それと重機を確保を行います。災害が起こる前に頼むわけですから、企業同士の信頼関係の上に成り立っています。一朝一夕にこの関係が築けるものではありません。次に二次災害を防ぐための施策が必要です。右側の写真は、国道220号に掲げられている掲示板と遮断機です。この区間は連続雨量が200ミリになると通行止めになる区間であります。3番目の本復旧工事の際の重点項目です。まず二次災害を起こさないということは同じですけれども、この本復旧を行うときには国道220号はもう交通ができるようになっています。そしてそこで現場直近で交通事故を起こさせないというのが2つ目の重点になります。それと、ここに挙げたようにセンサー類、カメラ、こういうシステムを設置しましたというのも、右側の写真で見えますように、いつ山頂部が崩落してもおかしくない状況の中仕事をするからです。これが昨年起こりました深港橋上流のカルデラ壁崩壊の現場です。最も苦労したのは先ほどの発表と同じようですけれども、国道は国交省、山林は県、そして河川は垂水市、この3社の、管理者が異なるということです。それだから、施工方法の統一を図る必要がありました。また、国道が封鎖されておりましたので、車道、歩道等もです。だからこれによる交通への影響、そして、地域住民より、どうしても徒歩での通行を認めてほしいということでしたので、旧国鉄の線路跡を利用するルートを確保しました。スリットも設けたんですけど、一気に流されてしまいまして、橋のところに引っかかってしまいました。次です。地元の漁業団体にご協力をいただき、深港漁港に、土石流の仮土砂の置き場を設けました。周辺を大型土のうで囲み、数カ所に簡易な震災機を設け、さらに土ぼこりを防ぐために土砂への散水まで行いました。なぜそこまでやらなきゃならないのかということですけれども、この地域はブリやカンパチの養殖が非常に盛んな地域なんですけれども、こうやってご覧のような貴重な生物が目の前の海に生息をしているからです。
災害復旧にあたっては、これ以上海への汚染が広がらないように細心の注意が必要です。地場業者だからこそできる環境である対策だと思っています。タギリカクレイビは新種で2001年に発見されています。ここで動画を2つ見ていただきます。お願いします。山頂が先ほど見ました氷川島の崖とほとんど同じだと思います。これがカルデラ壁の崩壊による土石流が発生した瞬間です。近くに電柱の大きさと、途中にある岩の大きな岩が簡単に流されてくる様子、先ほど申しましたスリットが簡単に流されていった破壊力なすごさがこの画像からもお分かりになると思います。豪雨になるとカルデラ壁は必ず壊れます。これはもう準備してやったわけです。崩れるであろうという余地がありましたのでです。次で、はい、次ドローンで撮った画像がありますのでください。今飛び出したところが鉄道橋で、あります。で、電端もあるんですけれども、右側はですね、採石を取っている山です。左側の山も採石を取っています。表情を見てほしいんですけど、岩と硬い岩とですね、火山灰とかいろいろ混ざってるんです。だから山頂付近を見ていただければ火砕流の跡らしいものを、筋として残っています。いろんな地層が入り乱れているので壁としてすぐ崩れやすいということがお分かりになると思います。だからどこの壁が崩れてもおかしくないような地域であります。はい、ありがとうございました。はい、建設業の役割についてなんですけれども、私たちはプロ集団として災害に立ち向かわなければならないと思います。鹿児島では本当梅雨、人が死ななければ梅雨が明けないと言われています。ですから自分たちの住む地域がどのような場所であるのかっていうのをしっかり把握することがとても大事だと思います。そして社員ですけれども、防災意識の高揚が重要だと思います。本気で避難訓練をしている写真です。当地域は高齢化が進み、経済的にも非常に貧しい地域です。限界集落も多く、加えて防災病危険箇所が多い地域です。避難しなければならない事態をなくすために、もっとインフラ整備を行う攻めの防災にも力を入れることが大事だと思います。またこれは一つの例なんですけれども、同じカルデラ壁にあります南大隅町の船石川の様子です。これは先行投資した2つの砂防堰堤が深層崩壊の土石流の第1波から第3波を食い止めたという事例です。人的被害もありませんでした。そして今後の課題ですけれども、国道220号、これはカルデラ壁の下を這うようにして走っています。豪雨による深層崩壊が多く発生している地域です。そしてこの大部分は垂水市なんですけれども、真ん中にある赤いところ、これは
鹿児島大学農学部の演習林です。それは垂水市の5分の1の面積を占めています。これで医師と道ネットのモデル事業として、新たなルートを見つけて命をつなぐ道として、活用することを今後考えていきたいと考えています。以上で発表が終わります。ありがとうございました。はい、それではこれより小林さんの方からご意見を頂戴します。池田様、本郷様、よろしくお願いいたします。はい、すなわち動画を見せていただきまして、本当に驚きました。こういったところで日々活動されておられるということで、改めて敬意をしたいと思います。私からは最後の医師の道についてコメントをしたいと思います。今のこの鹿児島のところも海沿いにこう一本道の国道があって、そこが通れなくなった場合、どこを通るかということを非常になかなか大胆ではないということだと思います。この間の熊本の地震の時にも57号が大きく崩れまして、いまだに通れませんけれども、今もそうですけれども、まず57号の代わりになったのは、ミルクロードとかですね、グリーンロードとか、いかにも医師の道っていう名前のついた広域ノートですけれども、そういったのが活躍していただいてましてですね、これからはそういったノート、リード、それから米田先生にも教えていただいたんですけれども、そういった農業関係、林業関係だけじゃなくてですね、電力の関係、あるいは通信の関係、そういったものがですね、山間部には特に電力供給とか通信の関係で知られてない道がたくさんあるんだというようなことでありまして、特にこういった地形のところにはですね、これから最初からそういう道をみんなで共有しておいて活用するということが重要じゃないかと思います。で、その共有するにはどうするかということですけど、まず地図に落とさないといけないのではないかと思います。で、国土地理院の方で、その国道とかそういう県道とか以外の、いろんな今申し上げましたようにいろんな道をですね、できるだけ地図に落とそうということでやっております。地図の作図技術は、どんどん進化しておりまして、地図に落とすことは簡単ではないんですけれども、ある程度力ずくしますよね、いろいろやれるんですけれども、地理に聞いたら何が難しいかというと、どこにそういう道があるかといういわゆる情報といいますかね、そういうものを集めるのが大変、いろんな方が、医師っていうぐらいですからいろんな方がいるんで、そ集めるのが大変だということでありまして、それをぜひここに最後に発表ありましたけれども、いろんな関係者が、集まる中で、これまでどうしてもそういう道は自分たちの寛容ということで少し出し惜しみということもないですけど、なかなかオープンになってなかったところがありますので、ぜひ出していただいて、またそれを集める努力を、県さんや、関連する市町村の方、国土交通省も一緒になって集めてですね、地図に落として、それをみんなで共有すると、こういうことが重要かと思いますので、ぜひ会場の皆さんにも関係者をおります、これからもご協力をお願いしたいと思います。どうもください。林野庁の本です。私も実はこの冒頭の写真の点線の一番北の端になるのかもしれませんけども、宮崎県の小林というところにおりまして、営利主婦やってました。実は私もいる時にも一人、参考会でですね、亡くなられた方がいて、まさに人柱が立たないという当時も言っておりました。ここで、お話があったですね、自分たちの地域がどんなところ、どんな危険があるところなんだということが一番分かってらっしゃる人たちが、もちろん行政も分かってなきゃいけないんですけども、本当の現場の状況を分かってらっしゃるのが地域の建設業の方々ではないかなというふうに思っておりますので、そういう意味で、今日見せていただいたですね、さまざまな写真、動画を見てですね、自分たちの地域がどんな危険があるのかということをもう一度確認をし合っていただければなと、今日ご参加の北海道から来ていらっしゃる方もいらっしゃいますでしょうし、そういう地域でということだと思います。
1点だけ、最近経験のしたことのないという気象庁の発表があります。ですので、ぜひともおととし高知では3日間で1000ミリっていう雨が降りました。そういうのが自分たちのところにも降るかもしれないと、ぜひ思っていっていただきたいと、そういうつもりで自分たちの危険がどこにあるのかっていうことをぜひ、建設業の方々に話してもらいたいという。あと一種の道、これ米田先生に経緯を通して、何かありましたらですね、国交省が中心になって林野庁と農林水産省と、それから経産省も巻き込み、場合によっては総務省も巻き込んでですね、あと文部科学省ですから、やりますからっていう思ってますので、ぜひなんか首脳の現場であるようにしたらですね、言ってください。はい、池田様、本人様、ありがとうございました。以上で林様の発表を終了とさせていただきます。林社長、大変どうもありがとうございました。ご交換ください。続きまして、奇跡の茶畑と題しまして、天竜建設業協会会長、長谷川智彦様よりご発表いただきます。長谷川様、ご登壇よろしくお願いいたします。ただいまご紹介に預かりました一般社団法人天竜建設業協会の会長をしております天竜土建工業株式会社の長谷川と申します。どうぞよろしくお願いいたします。まずもってこのような発表の場をいただきましたことを皆様に感謝して発表をさせていただきたいとこのように思っております。まず天竜建設業協会につきまして少し概要を説明させていただきたいと思います。昭和41年に社団法人天竜建設業協会として設立されまして、管轄エリアは静岡県の西部浜松市の天竜区内でございます。構成員は天竜区内に27、また天竜区内、旧浜松市、天竜区岩田市等に11社ということで、合計38社で構成しております。天竜区内の27社につきましては、30名から5名という零細企業で、常に直営の施工班を持っている、そういうような企業形態でございます。続きまして、天竜区につきましてですが、平成17年の7月に浜松市を中心といたしまして12市町村が合併して、その後平成19年4月から政令指定都市をいたしました。その際に天竜、立山村、春野町、佐久間町、三三郷町という自治体がですね、一つ天竜という形になりまして、人口は3万トンで686人で、約浜松市の 3.8%、総面積は943.84 キロ平方メートルということで、浜松市全体の 60% を占めております。そのうちの 90% は森林地帯ということで、天竜美林と呼ばれる杉の産地でもございます。このような背景の中で、まずは天竜区春野町杉の地滑りの災害の対応について発表させていただきたいと思います。春野町杉は、市の中心部から約北へ50キロ離れた中山間地に位置しておりまして、今回地滑りが発生した斜面は高低差が150メートルあり、上部には人家と茶畑、そして下部には杉川が流れており、災害の発生時には下で河川の災害工事の最中でございました。平成25年3月21日に地元住民が斜面の上部の茶畑に亀裂を発見いたしまして、浜松市に連絡したところ、主管であります静岡県浜松土木事務所が国土交通省と連携をいたしまして動態観測を行い、斜面崩壊の予測と、そして住民の安全確保について検討いたしました。公開シミュレーションによりますと、杉川は完全に埋塞することが予想されたため、4月12日に河川の復旧工事を打ち切りとして、その際、杉川が埋塞した際の対応として、仮設水路の検討が行われたところでございます。そして4月23日には、4時20分に地滑りが発生、幅80メートル、高さ90メートル、崩落土砂5万流目ということで、杉川の約 80% が閉塞いたしました。また、災害の翌日には、降雨があるとの気象予報であったため、仮設排水路の設置を迅速に行って、浸水被害を防がなければならないというような事態でございました。そういった中で、天竜建設協会は災害協定に基づきまして、春野町内の会員4社によりまして、仮設水路の掘削を行うことになりました。
着手前には、仮航空意識の、設定や、調査等、またそういったことをありましたが、地元建設業者の、強みを生かしまして、意思疎通を迅速に行い、発生日の午前中には、これらを調整することができまして、施工に当たりました。施工に当たりましては、爆砲7台と延べ人数75名という作業員で、国交省の照明車両のご協力もいただきまして、昼夜にわたる作業で、災害発生から20時間後にですが、暫定の、排水路を、施工することができ、降雨に対応することができました。その後は、崩落等、また降雨もありまして、中断がありましたけれども、下のように補強も含めまして、6日後には、仮設排水路を完成することができました。迅速に対応できた要因ではございますが、以上の5つが挙げられるところでございますけれども、やはり私としては、やはり国交省、静岡県浜松市、そして地元の建設業者がそれぞれ、責任を果たした連携の賜物であるというふうに感じております。この結果ですね、全国防災協会から、我々の協会が災害復旧功労者表彰というものをいただきました。この4月23日から5月1日にかけまして、計7回の地滑り崩落が発生したわけでございますけど、上部には、奇跡的に茶畑が残りまして、地元の農家の方がぜひ雑味をしたいということでございましたので、県の職員の、周辺の監視のもとですね、こういうふうに雑味の作業を行いまして、そして取れた新茶を奇跡のお茶というふうに販売いたしましたところ、滑らずに踏みとどまったお茶ということで、受験生などに大変好評で、即販売というふうなことにもなっております。続きまして、同じく天竜区で起こりました国道473号線の原田橋の崩落の災害についての、対応に移りたいと思います。原田橋は、昭和31年に、天竜区佐久間町で、佐久間ダムとともに作られた橋でございまして、平成19年の政令指定都市に移行、国県道の管理が浜松市に移管されております。平成24年度に点検したところ、メインケーブルが損傷ということで、この際にも一時通行止めとなり、その際にも河川内に仮設道路を協会員が作成して、その間に国交省の支援を受けて、対策工事を実施いたしまして、ケーブルセーフティーケーブル設置等を行い、片側による暫定供与を開始することができました。それを受けまして、浜松市では新原田橋の建設ということで、平成24年度から事業を着手しており、平成28年28年の3月末に完成するという予定でやっておりました。ところが、平成27年の1月29日に、季節モニターの剥落や小崩落が発生したため、夜間通行止めによる交通規制を行っていたところでございますが、平成27年1月31日におきましては、2時頃から、小崩落が発生し、通行止めということでありましたが、17時8分ごろ、天竜川湾岸に大規模な、崩落が発生し、崩落土砂がまず原田橋の、下流側主塔部分を巻き込んで原田橋が崩落、そして、建設中の新原田橋においても橋桁の一部が落下するなどと被災いたしました。この際、原田橋の上には、監視中の浜松市職員2名の方がおられましたが、車とともに原田橋とともに転落して死亡するという大変痛ましい災害が起こったところでございます。この原田橋が、崩落いたしますと、普段10分で行けるようなところが、このような形で3時間の迂回路を要して、生活をすることになります。そういったことからですね、先ほどの平成24年度にもありました通り、河川内に仮設道路を建設してということで、協会員が災害協定に基づいて着工いたしまして、24年度のノウハウがあったため、これを災害発生から12日後に開通するということができました。開通した後ですけれども、河川内の、ここの、河川内道路は、佐久間ダムの直下にあるということで、佐久間ダムが放流をいたしますと、非常に大きな損傷を受けるというような状況でございます。放流前にはバリケード、照明等の撤去を行い、また、
放流後には、こういった形で仮設道路が大きく損傷するということでございまして、その復旧活動を行い、また、少しの降雨でもわだちぶれ等がありますので、こういう形で、維持管理ということで、24時間体制で、教会員が、維持管理をしているところでございます。こういったことを、解消するために、国土交通省様より、特別の、許可を得たということで、ダムの放流の早期交通開放のために仮設道路のコンクリート舗装および護岸工事を実施しました。平成28年の4月27日は完成し、ご覧の通り、普通車しか取れなかったところが、二輪車も走行可能になったということでございますが、今年度より、新進原田橋を、原田橋より下流200メートルのところに、工事を着手するというようなことが決定し、また工事が始まるわけでございますけれども、開通予定の平成31年度までは、業界によるこの仮設道路の、放流時のバリケードの設置、撤去、そして、その後の位置管理ということを24時間体制で行っていくという予定でございます。こういうことを踏まえまして、我々はこれからの取り組みにつきまして、まず現況では、やはりこの山間地域である天竜区におきましては、大内確保が困難な生活道路や橋梁が多く抱えているということで、いち早くそういった災害に対します迅速な対応が必要だ。それに伴いまして、官と民とも、技術者が減少しているという状況、そして、担い手不足によります建設産業の衰退ということで、我々の作業員も減少しているとともに、生コンクリート、砂利と、そういったところのですね、建設産業自体も大いに衰退して、これからの、将来が危惧されているところでございます。そこのところで私どもは、企画青年委員会を立ち上げまして、各地区の若いメンバーの連携を深めながら、いろいろな対応をしていこうということで、まずは浜松市と今ある小規模の橋梁の連携業務につきまして、我々の共同で一緒にやっていこうという提案の中、先々年度はやらせていただいております。また静岡県におきましては、砂防施設、また河川施設が管理でございますので、そういったところの危険箇所等を歩きながら若手が管理そういったところをチェックいたしまして、こういったことが共有の認識としてできるような形という体制の提案作りをしていくところでございます。今後の天竜建設業協会として目指すところではございますけれども、やはり官民が共同し合って地域社会の安全安心を確保するための体制づくりを行い、災害対応には迅速を持って対処したいというふうなこと、これを未然に防ぐためにも、地域社会のインフラの維持管理に対する連携ということで、そういった意味を含めまして、行政側と連携をしていきたい、そして、そういったところについては共通認識を持って、何かあったときには対応していきたいというようなことをしていきたいと思います。それにも増しまして、それをやるには、やはり我々が、一つの会議組織の一つ一つが健全な、経営を維持するために、やはり、教会員の技術力の向上と安全教育の推進というものをやっていかなければならないと思っております。特に、小さな業者の、集まりでございますので、安全教育につきましても、なかなか個々では難しいところでございます。先日も、ロープ交渉ロープ作業につきます特別教育というのを、協会しておりまして、120名の特別教育を行うということで、対応していくというようなことを考えております。そういったことを一つ一つ、やっていきながら、実際活動していきたいと思っております。我々地域社会に精通しています、地元建設業者をですね、協会がまとめて、いろいろこの後、IC 化施工等いろいろ変化している社会の中で、今我々はまさに崖っぷちにいる建設業界だというふうに思っています。このような活動で、足元を固めながら、また奇跡の茶畑のように力強く耐えてですね、そして若手の技術者等が芽吹いて、今後もこの地域を支えていけたらいいなというふうに思っております。それにつきまして、協会等で地道な活動をこれからしていきたいと、このように考えているところでございます。終わりになりましたけれども、今回のこの、発表につきまして、静岡県浜松土木事務所、並びに浜松市土木部、そして、中村建設さんに、大きく、協力をいただきまして、この発表ができますことを感謝いたしまして、私の発表をさせていただきます。どうもご清聴ありがとうございました。
いただきたいと思います。池田様、本郷様、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。春野町杉のお話は、住民の方が亀裂を見つけて事前に察知をして、崩壊を予測して、事前にいろんな対応をしてきたということで、奇跡のおっしゃっていることがありましたけど、奇跡の災害対応ではないかと思います。私も恥ずかしながら知りませんでした。これから宣伝をしていきたいと思います。それから最後にお話になった橋梁点検の関係で、官民一緒になっているということであります。2メーター以上の橋は70万強もあって、今、5年に1回は点検しようということで、おととしから始めましたけど、まだ5分の1も終わってないような状況です。これから100% に行くにはですね、長谷川さんおっしゃったように、これまでの官民の分担関係ではちょっと難しいのかなと。これまでのというのは、管理者である公共団体や国が毎年1年おきに数教ずつ、点検の業務のような形で、お願いをしてそれをやるというようなことですけれども、そういうことをやっているようでですね、なかなか追いついていかないということでありますかと思います。今日ももう自ら市役所と一緒になっているということがありましたけれども、そういう単発的な契約ではなくて、複数年である程度まとまってお願いするような、そういうやり方で、管理者とやっていただく企業さんとか連携できるような、そういうようなことも考えていかなきゃいけないんじゃないかと思います。ぜひ一緒になって進めていっていただければと思います。最後に崖っぷちの建設業とおっしゃいましたけど、建設分野は我々も含めてしぶとさが命だと思っておりますので、ぜひ一緒に頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。この天竜という地域、我々の担当する者にとっては非常に馴染み深い地域でございます。天竜杉、天竜ヒノキ、非常に有名なところでございまして、朝、琴音ちゃんとかっていうドラマやってますけれども、あそこに青柳商店って出てるんですが、あそこの青柳商店の看板の横に天竜ヒノキとか天竜杉って書いてあるので、もし今度見られたら気になっていただければと思います。その地域にこういう災害があるともう住めなくなると思われて、地域住民の方ですね、いなくなっちゃうっていうのは非常に危惧しております。そういう意味で、今日いただいたですね、地域住民の方が安心して、その山村に暮らせるんだというふうに思うような工事をしていただいている発表だったと思います。大変感動いたしました。今後とも続けていっていただければと思いますし、放流されて壊れるのが分かっているところに道をつけるというのもすごいもんだなと実は思いましたけれども、ぜひとも日本のですね、山村あるいは林業、森林を守るためにも地域の住民の方が安心して暮らしていけるために建設業の皆さんにですね、ご尽力をいただければありがたいと思います。以上です。はい、池田様、本郷様、ありがとうございました。以上で長谷川様の発表を終了とさせていただきます。長谷川様、大変ご苦労様です。次に立山茶房からネパール茶房へと題しまして、マルシン下川建設社長、下川新規様よりご発表をいただきます。下川様、ご登壇よろしくお願いいたします。はい、今ほど紹介いただきました下川でございます。この度はこのような形でですね、発表の機会を与えていただきましたということでありがとうございます。題名はですね、立山茶房からネパール茶房へということでございました。ここに出ておりますのはエベレストでございまして、ネパールといいますとやはりエベレストということが思われるところだというふうに思います。私の会社はですね、富山県と長野県のちょうど県境の由来にあります城ヶ地川という川の上流にあります立山町芦倉寺という場所でございまして、
この足利寺というのは昔からですね、山岳信仰の村でありまして、そんな関係上、ネパールとですね、付き合うということになっています。どちらかというと、常願寺川の上流域ということで、特徴としてですね、山間地での砂防、地産地水、トンネル、それからですね、山岳土木というような、ものが、得意としてやっておりました。そしてですね、やっていきまいります。実はですね、昭和44年に大土石流がございまして、私はちょうど、会社を継いで2代目なんですが、私まだ、高校生だったばかりの頃でございまして、1969年でございます。この大土石流はですね、集中豪雨です。今はいろんなところでたくさんありますけども、この頃は非常にまだ珍しいというような具合でした。この上流にですね、あるのが立山カルデラというものでございます。立山カルデラはですね、このようなカルデラの形をしておりまして、今は安定をしておりますけれども、安政の大地震でですね、一度この火道がですね、塞がれて、下流に大きな被害を出しました。富山平野が非常に大変な大災害を起こしまして、それ以来、この立山の砂防、この地域を抑えなければ、いくら下流に園庭を作ってもダメだということで、この地域で、と仕事をやっておるわけでして、4万立方メートルの土砂のうちですね、この2万立方メートルですね、流れで残りがあるわけでございます。2万で2億です。それでですね、これがですね、流れると大変なことになるということで、仕事をしております。それでは、どうしてネパールとこういうふうに付き合うようになったかということですが、まず、学校同士のですね、姉妹校の提携というものがあります。それをつないだのが、このヒラリーとですね、ヒラリーは1953年にですね、初登場しますけれども、それと、こちらに佐伯富夫というのがありますが、これは、私どもの足利市の出身でして、第一次南極観測隊に、来まして、昭和基地を建設したところです。でその後輩が三浦雄一郎ということですが、三浦雄一郎がですね、1970年ですが、エベレスト大滑降ということをします。その時にシェルパ同士のつながりが、シェルパというものとのつながりですね、こちらもそうですし、こちらもそうですが、そういうものがあって、現地の学校との姉妹提携になっていくわけです。私もここにいますが、交流調査団に今やりました。それでは、ネパールとかブータンというのは、どんなところかということですが、ちょうどですね、緯度はこの場所ですけれども、台湾と大体同じくらいのところでです。どんな特徴があるかといいますとですね、北側がチベット、中国、南がインドになっております。インドの方はですね、大平原でありまして、北側は8000メーター級の山がつながっていると、非常に急勾配な地形であります。こういう場所でですね、災害がいつも多発をしております。人口の方はこちらは2900万人いますが、こちらはですね、70万人しかいません。形としては、これはアンナムクルナという山ですが、これは山系です。こちらはちょっと曇ってますが、地平線までずっと平らな、私、先日行ってきましたが、先日44度ありました、この温度がですね。
それで1992年にですね、このネパールに事務所を開設することとなりまして、これはこの交流をもっと促進したいということで、作ったわけでございます。そしてですね、その交流を促進するために、JAMADA というのは中央職業能力開発協会という厚生労働省の外郭団体でございます。初めての研修生受け入れ事業という中でですね、ネパールから、土木でも始めて、そしてネパールという国から研修生を受け入れたのは初めてでございました。それでは実際に私どもが国際入札というものに、入らせていただいたのは、このベラムチの道路舗装状況と書いてありますが、この工事でございます。これにつきましてはですね、資料ありますけれども、資料のですね、2のところの工事の並列点って書いてありますが、そこでですね、村内、水道迂回路の建設工事というところを見ていただくとですね、これは首都カトマンズに水を送るためのアクセスロードを作ったわけでございます。この工事、2004年にですね、国際入札で落札をしたのですけれども、首都カトマンズに、この送水するためのアクセスロードですけれども、契約が2005年の2月1日にですね、国王によるクーデターが起こりましてですね、2008年までおりました。で、2008年になってから、やるかどうかという判断を迫られましてですね、その時のいろんな物価とかいろんなものもありましたが、考慮してですね、それも変更してあげるということから、これをすることになりましたけれども、2008年、4月まで3年以上も延期されまして、その後もですね、地権者の同意を取り付けたり、いろいろありましてですね、18ヶ月の工期が6年5ヶ月という長い間かかりましたが、なんとか仕上げて渡すことができました。これをですね、評価をいただきまして、他の工事にさせていただくことに